はい、皆さんこんにちは。ラクタペンタメのノブです。本日もよろしくお願いいたします。このチャンネルはですね、エンターテインメントに関することを毎回一つテーマを決めて配信しております。私が映画好きのタップダンサーということで、映画やタップのことを中心に配信しておりましたが、今はタップのことを中心に配信しておりますということで、本日のテーマもタップダンスでいきたいと思います。皆さん方のタップダンスライフに少しでも役に立てればと思っております。動画の進行は概要欄の方に書いております。そしてですね、もしこの動画が良ければチャンネル登録、評価ボタンの方もよろしくお願いいたします。ということで、毎日少しずつコツコツと10秒ショートコンビネーションチャレンジ、今日も楽しんでいきましょう。よーい、スタート。はい、それでは今日のステップ行ってみたいと思います。5、6、せーの。それではステップの解説行きたいと思います。私、右足のストンプから行きたいと思います。今日はですね、タイムステップ、右足入りはダブル、左入りはトリックという中ステップになりますので、きっと覚えやすいんじゃないかなと思います。それではね、右足からいきましょう。やることを1から入ります。5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 で、左はタイムステップのトリップ。でね、考え方なんですけども、途中で終わります。ラッタタラララッピラ。で、終わります。ファイ、シック、セイ、エイ、ラッタタラララッタラ。まあ、で、トリプル全部やっちゃうと、ラッタタラララッタラッタまであると思うんですけども、最後の左ステップ踏まずに、フラットで終わります。ただね、ダブルとトリプルつなげるとどうなるかやってみましょう。5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8となります。5、6、せーの。となります。はい、そしたら次、フラップシャッフルステップです。1、2、3、4。5、6、せーの。1、2、3、4。フラッシャーフルステップ、フラッシャーフルステップ。そしたらラストは、一応フラップから入ります。で、回りますね。5、6、せー、4で終わります。いきます ?5、6、せー、えい、1、2、3、4となります。すいません、リズムね、最初から全部言ってきませんでしたけども、今回3連スイング系です。すいませんね、リズムのちょっと説明しませんでしたけど、今ずっとリズムで多分説明してきた通りになります。頭最初、タッタラッタラッタラッタッタラララッタラッタララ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 ラという風になります。で、覚えることはこれで以上になります。ちょっとね、部分的にやりすぎたので、一回頭から通すとどうなるかやってみましょう。5、6、せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。となります。ちょっとこれも後ろからいきましょうね。5、6、せーの。ラッタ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 これぐらいでいきましょうね。5、6、せーの。5、6、せーの。5、
6、せーの。はい、6、せーの。おそらく大丈夫なんじゃないかなと思います。それでは曲で行ってみましょう。はい、それでは曲で行ってみたいと思います。はい、6、せーの。はい、皆さんいかがだったでしょうか。ぜひね、何度もチャレンジして楽しんでいっていただければと思います。ということで、本日も長い間ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。 Let's meet next movie。 バイバーイ。はい、それでは本日もおまけのコーナーまで見ていただいて誠にありがとうございます。今回のコンビネーションのワンポイントコツいきたいと思います。今回のコンビネーションでワンポイントコツというか、基本ステップのルーティンをいっぱいちょっと組み合わせて作ってますので、そこをねちょっと理解していただければいいんじゃないかなと思います。よく使われるタイムステップ、はい、こちらのね、よくタイムステップ使われると思います。こちらの詳しい解説ではですね、じゃんと、はい、こちらになります。こちらの動画を見ていただけると、より詳しく解説してますので、ぜひね、タイムステップってなんだって思われる方は、ぜひこの動画一度見ていただければ大丈夫なんじゃないかなと思います。はい、ということでですね、今回、特にこのタイムステップをしっかりメインに使ってますので、タッタピッピタッタ、で、反対は、で、とはいってもここまでしか使えません。そしたら次はシャッフルフラップ、シャッフルフラップ、これもよく使われるバッファローっていうステップです。タタタタタタタ、こちらもですね、ジャンと、はい、こちらになりますけれども、こちらの動画で詳しく解説してますので、もしよければこちらの動画見ていただけると嬉しいかなと思います。ということで、最後はいつも使うターンステップですね。で、その入りがいつもだとステップ、シャッフル、ステップとか今まで多かったと思うんですけども、その3連の流れで N1 とフラップで入りますので、そこだけで間違えないように N1、2、ここ引いてこうというところですね。ここタラララララララ、最後ここ引くパターンでっていうところ、そのあたりをしっかり押さえてもらえれば大丈夫なんじゃないかなと思います。ぜひね、何度もチャレンジして楽しんでいっていただければと思います。ということで、本日も長い間ご視聴ありがとうございました。バイバイ。